はい、どうも、年貢シューターと申します。今回も三国志 14PK 実況をやらせていただきます。続きをやってまいりましょう。ただいま陳留ですね。我々攻めようとしているところでございます。そして演術もですね、陳留へ向かっている、これを利用して後から漁夫の利を得ようというのが私たちの企みでございます。また木曜にですね、徳王様を移動させております。しびれるタイミングで徳王様ご出馬願おうと思っております。陳留は徳王が取る、こういった形にですね持っていきたいと思っております。ということで今回は陳留取れるのか取れないのか考えただけでワクワクしますね。今日も楽しくゲームをやって参りましょう。曹操軍新たに出る動きはない。5個を取れました。ブロックプラス1。この天満が陳留に入るものですね。おっと、旅毛には取らせない。王宮を先に取りました旅夫でございます。一方曹操軍はですね、予想通り函谷関まで取っております。これは道関も取ってしまうと長安まで勢力が伸びてしまう。そこまで強大になるのは私たち防ぎたいところでございます。陳留8000出ましたね。これは旅毛を迎え撃つということかですね。右に来たらどうしようかと思いましたけども、です。お、すごい武器が見つかるようになりました。どんどん配ってね、行きましょうね。旅毛はダメそうですが、どうでしょう。豪華などかまして、なかなか前線はしております。演術軍いいですね。いい感じでお互い減らして、もう演術に陳留を突破するですね、制圧させることはできないでしょう。一方3000巨匠から登ってきておりますね。これが陳留に入ってくるとちょっとまだ難しいかなという感じですが、王子がもうそろそろですね、次のターン牧羊入りますので、いよいよご出馬願おうか、そんな感じでございます。そうそう、動きはな、あ、まあ巨匠から1000ぐらいですね。ほぼ動きがない。どうなるか。お喜びください。おお、また武器や。武器武器や。で、呂布でですね、行を取ろうと思っております。いけるかどうか。綺麗を倒す。綺麗、あ、ここか。やっぱりここの援軍行ってますね。聞いてください。このままやっぱり陳留に入ってきそうでございます。この宗人も来ますね。ああ、これは難しいな。火事場でちょっとね、歩は取っていきたいところですけど。演術軍ダメですね。これダイブしてますね。これはいけない。しかし要求を領下が取りました。そして長領の子長子が成人し、玄白子軍に加わりました。なんと虎がもう一人増えた。どっちかっていうと、もう玄白子はマネーの虎、金ばっかり見つけてくる探索で、まあいいでしょう。共に行こう。この援軍4部隊、ああ陳留入るんだ。これはやだな。うわー、陳留2万以上になりますね。いや、もっとなるか。聞いてください。すごい勢いで陳留に集結してるんだか、これ。あれはやだな。楽よ3000。巨匠も3000ですね。これは全部こっちに来るのか。巨匠が関を発見。関はなんだっけ、家臣の孫かなんかですよね。手足となって働きます。おお、一本釣り。すごい、もう玄白子以外はもう大概取れる感覚。何だったんでしょう、あの日々は。また立ち往生の季節となりました。多いですねこのシリーズ、なんか立ち往生が多い。まあ実力に見合ってないところを狙っているからこうなっちゃうんですよね。
おおお、なんかあっちでわわわわ言ってる。どこだ？あ、ここか。この恩は忘れません。で、オーロを捕まった。誰に？劉表に捕まった。あ、再走なんか攻めるからだよ。報告いたします。分不相応。我々はですね、工場に釘付けでございます。どう見てもこれは動いたら負け、そんな感じですね。陳竜もですね、ここら辺歩を取られっぱなしで黙っております。にらめっことはこのこと。遠心校ですね、純正が取ろうとしておりますので、ここはですね、徳王呂布半将という、もうえげつない絶対捕まえるマンを派遣しますね。出番だな。木曜3万ですね。1部隊に対して3万、出しすぎです。曹操は動きません。で、港を取って一回止まるかな。演術の使者、ろくなことがない。献上が欲しくてしょうがない。あげない。有効に下がる。またあげる。で、純正は南下して、あ、洛陽か、洛陽へ向かいだ。捕らえられませんでした。千羽丹を発見。千羽丹はなんか異民族っぽい名前ですけど、異民族じゃない。語で見つけましたね。よろしく頼む。ちょちょ千羽丹とようでございますね。なかなか鎮球の精度も上がって、おっと、曹操から使者。これはですね、捕虜を持っております。どうしましょうか。早急送順やってしまうかしまわないか。金3800ですからね、たったのね。いや、これは拒否、保持しておきましょう。うん、後でどうするかですね。切ってしまうか返してやるか、微妙なところ。ずっと睨み合い続いておりますけど、ちょっとですね、忠誠が心配なんですよね。ちょっと下がってるかどうかチェックしますか。うん、大丈夫ですね。忠誠下がってないですね。100ですね。なかなかギリがたい。じゃあ大丈夫です。ずっと睨み合いしましょう。 OK です。一方、曹操は円を襲ってますね。ここにもうちょっと兵力を注いでくれればいいんですが、で、動いてますね。諸葛金隊撃破するぞと2部隊やってきております。これまたですね、教えてもらった日罠作戦でいきましょう。もう教えてもらったことはすぐやりますからね、僕ね。まあ、ダメージだけだったら落とし穴でもね、いや、ダメか。ご確認ください。混乱することに意味があるというところですね。ん、キレイは引きますか。あー、頭がいいな。この火罠があると不利と判断したようですね。国王様に何か習得できないかというところ、何にもねえな、これ。全部知力系じゃないですか、これ。あ、一応激励は武力なんですね。激励でも入れておきます？都市攻撃もう激励しかないけど。僕なら持ってないですね、この人ね。ちょっと動いていきましょうか。まず、徳王呂布、呂霊機ですね。この3部隊を出します。呂霊機は水攻で、ちょっとですね、おとりっぽくなっちゃうかもしれないですね。やられちゃうかもしれませんが、しょうがないですね、これは。さて、出発です。総勢2万3000ぐらいですね。ここまで持っていきましょう。本当はですね、ここ取られるんでこっちから行きたいんですけど、だいたいこのゲームですね、兵を分けるとろくなことがない、身をもって知っております。私です。出発進行。出番だな。出番だな。全従出挙。必ずやお役に立ちましょう。全従やりますね。で、またこっちに来ましたね。これこっち来そうですね。今度は来そうだ。もうまた引きますね。巨匠で引く。なかなか難しい。
演術の使者また賢者ダメです。ずっと繰り返しです。そしてここですね。あ、やばいかなこれ。まずですね、我々北条から引きます。んで2000出てきた。俺はどこに行くというのか。我々が動いたのを察知して動くようですね。あ、宝球取りか。いや、反省攻撃ついでに宝球取る。うわー、これはやってきましたね。同時に港を守るというわけか。報告いたします。部隊の兵数が少なすぎたということですね。さて、任せね、どうしましょうこれは。で、我々ですね、こういう辺の時に一か八かで奇襲ですね。ここに壁を作って、最後壁に穴を開けて、そこから一気に陳留攻めたわけですけども、その作戦をまた採用しようと思います。かなり難しかったですけどね、あれね。もう一回できるのかと。曹仁は引いていくのか。いや、強敵を取るか。あー、なるほど、こっちに来ますね。なんとか迎え撃ちたい。北条ひわな、そして諸葛金もひわな来そうですね。これは突っ込んできて、しかし混乱したまま、撃破ですね。ただ2部隊さらにやってくる。しかし強敵取られてしまった。ご確認、ここら辺ですね。まともに当たるとかなりまずい感じ。でも当たっちゃいそう。うまくいった。お、これはあれですね、寿命延長いいですね。突っ込んできますね。ちょうど火が消えちゃいそうだな。あーで両方がいった、いったけど、これは部がいいかもしれない。この2部隊と戦うわけですけども、結構ですね、バフが入ってて効いてますね。この3部隊バフがね、いるのがすごいですよね。この呂布勢はやっぱ優秀なんですよね。応援3部隊学装付き、北条なんか1900いってますからね。部が取れてない状態。そしてここで負を取るので、バフがもう一個つく感じですね。なんとか関東とですね、行を取れば、陳留攻め込んでもなんとかいける。いやー難しいな、それでも難しいな。陳留兵が動かないですね。呂布ここで天下無双を見せてほしいところですね。じゃないと負を取るので使えばよかったって話になりますけど、今戦車ですね、戦車出しちゃいましたね。これ都市攻撃用です。なんとか朱さんは撃破ですね。あと朱霊ですね。おっと、いった、タイガーチャージ、タイガーチャージだ。捕らえられるのか朱霊を。呂布がやったな、これは捕らえる。正直ここが勝負とこです。ここですね、まず土塁を敷きます。これで我々のタイミングで攻めていけるようにですね、やってまいります。陳留動かないですね。いいですね。そんなに兵力差ねこちらないですけど、やっぱりですね、タイミングを見ているんでしょうか。土塁完成ですね。あとはちょっと削って、一旦ぐらいでですね、出やすいようにしたいところです。で、竜陽、もうちょいですね、同盟続けたいなと思っております。兵器を出してまいりましょう。まず、保湿鎮球ですね。残り兵数が19000。あんまり多くない状況。投石投石でいいでしょう。中の人攻撃もできた方がいいかもしれない。最大でいくと残りが5000。5000か、厳しいな。そうそう、動かないですね。これなかなか動かないパターンだ。ではですね、魚と関東少しずつ動いて狙っていきましょう。まあ、釣られれば釣られるで、私たちは突っ込むのみです。死者が到着しました。
まだ動かない。睨み合いの中我々が動き出す。ここからがですね、緊張ですね。1ターン1ターン緊張の時がやってまいります。少しずつ広がっていきましょう。あ、で、なんか陳軍が突っ込んで軍拡大、これはちょっと余計な動きかもしれない。一旦外に出るとですね、活発にこちらに来るかもしれない。攻撃ちょっとやめましょう。広げて一気に出ようかと思ったんですが、この動きはよろしくない。一方、旅霊機で行を取りまして、あとは関東だけですね。陳竜の隣接は関東さえ取り上げられれば我々突っ込んでいこうかと思いますが、陳竜3万ですね。これはなかなか強力。宗神がおります。宗神がね、強いんですよね、このゲーム。宗神装甲、装甲にまで落ちるんですね。士官、宗神だけだな。で、知力で言えば低育か。大丈夫そうですね。で、大守が準育でしたね。家計がなかなか難しいかもしれないですね。火がつくのは我々の足元かもしれない。さて、次回いよいよ陳竜攻め確定ですね。これは一気に陳竜落とせるのか落とせないのか考えただけでワクワクしますね。今日も最後までご視聴ありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタンをグググググッと押しちゃってください。ツイッターフォローは概要欄です。それじゃあみんな、またんご。